Leonardo da Vinci hid many secret messages in his own paintings. For example, the number 61 was hidden upside down on the background of the picture of Saint Jerome. 61 stands for God in Jewish geometry. The character depicted here is generally considered to be Saint Jerome because it has a white lion below it. But it is God himself, or a self-portrait of God, not Saint Jerome. Similarly, the number 51 was hidden in these pictures of Virgin of the Rocks, Mona Lisa, the Virgin and Child with Saint Anne, and Madonna of the Pinks. 51 stands for the planet Mars in Jewish geometry. Then, I, Hiroshi Hayashi, have recognized that these pictures are somehow related to the planet Mars. For example, in the background of the paintings of both Mona Lisa and Young Mona Lisa or Isleworth Mona Lisa, you may see panoramic views of Mars, though the scene of Mars in Mona Lisa is upside down. They are accurately represented as in the photo. In the same way, I decided that the background of the paintings of the Virgin and Child with Saint Anne and Madonna of the Pinks also had Martian landscapes. So, when I looked it up, the scenery matched the views of the ice caps of Mars photographed by NASA on Mars. Together with these facts, I recognized that a strange building is hidden in the background of Virgin of the Rocks. But I suspect that this building is part of an underground base on Mars. Finally, the number 131 was hidden in the Adoration of Maggie. After all, it is written in inverted letters. 131 stands for Inanna according to Jewish geometry. Inanna is the ancient Sumerian goddess. So, in this way, Leonardo showed that the alleged Maria in the picture was Inanna. Both Saint Jerome and the Adoration of Maggie are called unfinished masterpieces, but note that the numbers 61 and 131 in the two pictures are both written upside down in the same typeface. Thus, the painter Leonardo, who appeared in the Renaissance, left many important messages for us human beings of the future. In a series of videos here, it is my pleasure that I can explain what these numbers actually stand for. On the left side of the helmet of Jomon Venus in Japan, you can read number 15 written in cuneiform or in ancient Mesopotamian letter. Number 15 is a sacred number of Inanna. And also you see number 131 in the painting of the Adoration of Maggie, painted by Leonardo da Vinci. Number 131 stands for Inanna in Jewish geometry. Thus, Jomon Venus, Japan, is linked with Mesopotamian goddess and then with Maria in Christianity. This is a very important part of this video, so I repeat it again that. Thus,
縄文 Venus Japan is linked with Mesopotamian goddess and then with Maria in Christianity. Believe it or not, this is a fact which we should accept. 縄文 Venus のヘルメットの左側側面にはメソポタミアの楔形文字で15と書かれています。15はイナンナの神聖数です。またダヴィンチの書いた東方三博士の礼拝の絵の中には131という数字が隠し込まれていました。131はユダヤのゲマトリアによればイナンナを意味します。こうして日本の縄文ヴィーナスとキリスト教のマリアがつながりました。ここが重要な点ですから、もう一度繰り返します。こうして日本の縄文ヴィーナスとキリスト教のマリアがつながりました。信ずる信じないはあなたの問題ということになりますが、これは事実です。つまりあなたが受け入れるか受け入れないかという問題ということになります。ここにその物的証拠を皆さんにお見せします。広し林、浜松シティ、ジャパン。簡単に概要を説明します。日本の縄文ヴィーナスです。この縄文ヴィーナスの左側ヘルメット、向かって右側の側面にはメソポタミアの楔形文字で15と書かれていました。15です。15というのはメソポタミアの神聖数でイナンナ・イシュタールを意味します。つまりイナンナ・イシュタールの神聖数は15ということです。その15がこの縄文ヴィーナスの向かって右側のヘルメットの側面に描かれていたということです。書かれていたということです。そしてダヴィンチなる画家が描いたとされる東方三博士の礼拝の絵の中には131という数字が書き込まれていました。131はユダヤのゲマトリアによって解読するとイナンナとなります。つまりこうしてイナンナ、イナンナとつながります。縄文ヴィーナスイコールキリスト教でいうマリアだったのです。その証拠を順に皆さんにお見せします。Wikipedia English writes about so-called 縄文ヴィーナスAs follows. The Jomon Venus is a Dogu, a humanoid clay female figurine from the Middle Jomon period 3000 to 2000 BCE, discovered in 1986 in Chino, Nagano Prefecture, Japan. It was designated aNational Treasure in 1995, the first Jomon period artifact to be so designated. The Dogu is an ocher-colored clay sachet, 27 cm high and weighing 2.14 kg. The clay from which it is made has been carefully polished and containsMica or shiny silicate mineral. The Dogu is thought to be a pregnant woman with broad hips, a pronounced gluteal arch, prominent breasts, and an enlarged belly. In contrast to the overwhelming majority of the 20,000 Dogu found in Japan, which were fragmented, theVenus of Jomon is complete and has all its limbs. I, Hiroshi Hayashi, however, claim that the Dogu Jomon Venus is Inanna in Sumer, or another name of
Ishtar in Babylonia. Here I show you some basic reasons why I claim so, all before I show you the total story of Jomon Venus.日本の縄文ヴィーナスです。1986年に長野県の茅野市で発掘されました。この縄文ヴィーナスについては考古学の一般的な説明では妊婦となっています。妊婦さんです。それはともかくも私林博は縄文ヴィーナスイコール異難なイシュター説を唱えています。その基本的な理由をまず皆さんにしっかりと確認していただきたいと思います。広志林浜松マシティジャパン。では画面を見ながらもう一度最初から説明します。メソポタミアで見つかっている異難なイシュタール像です。シュメールではイナンナ、バビロニア、メソポタミアではイシュタールと呼ばれていました。この像と日本の縄文ヴィーナスが酷似している点に注意してください。左が縄文ヴィーナス、右がイナンナ、イシュタール像です。細かいところを相互に比較してみますと作り方の基本的なコンセプトが同じということが皆さんにも分かっていただけると思います。つまりヘルメットが同じということです。ただ日本の縄文ヴィーナスは仮面をかぶっています。現地で見ると分かりますが輪郭のところが内側に鋭角に彫り込まれています。で、日本の縄文ヴィーナスはこう言いました。私はイナンナなのよ、イナボンチのイナンナなのよと。次に左下のアーティファクトに注意してください。この像もイナンナ・イシュタール像であると公認されています。シュメールの女神イナンナです。そのイナンナの額に注意してください。渦巻き模様が表現されています。そして縄文ヴィーナスの側面にも同じ渦巻き模様が表現されています。この渦巻き模様がイナンナ・イシュタールのシンボルということになります。つまりそのシンボルが縄文ヴィーナスの側面にも表現されているということです。他にもいろいろな場所でこの渦巻き模様が表現されていますが、右のブーツのようなものの側面にもやはり渦巻き模様が表現されています。イナンナ・イシュタールの所有物という意味なのでしょうか。で、また縄文イナンナはこう言いました。私はイナンナなのよ、イナボンチのイナンナなのよと。さらに決定的な証拠があります。この縄文ヴィーナスのヘルメットのようなものの側面に注意してください。そこにはこのような奇妙な模様が表現されています。この模様について視聴者の一人からくさび型文字に似ているという指摘を受けました。拡大し明るくしてみます。確かにくさび型文字です。そしてこの模様はくさび型文字の10の文字の形と一致しました。左下に書いてあるくさび型文字に注意してください。赤枠で囲ってみました。つまりこの模様は10を表すということになります。そしてその横には5つの点が描かれています。つまり10と5つ、10+5は15になります。ここが重要です。
10たす5は15になります。15というのは全体を360とした場合、その1/24、つまり1/24の支配権を持つイナンナ・イシュタールの神聖数ということになります。右の15に注意してください。イナンナ・イシュタールの神聖数は15です。このようにしてメソポタミア・バビロニアの神聖数15、つまりイナンナ・イシュタールと縄文ヴィーナスがつながりました。だからまた縄文ヴィーナスはこう言いました。私は稲盆地のイナンナなのよ、もう分かってちょうだいよ、妊婦だなんて、おほほほほ、恥ずかしい、おほほほほ、私はイナンナ・イシュタールなのよ、とです。Jesus Christ, after 1500 years in the Renaissance, left us human beings a very important message in the painting of the Adoration of Maggie, painted by, under the name of Leonardo da Vinci, that Maria is Inanna, again, Maria is Inanna,And here you see its proof and evidence. You see a secret number of 131 hidden in the painting. A number of 131 which stands for Inanna in Jewish gematria. You see its proof and evidence in this video.1500年後のイエスはダヴィンチなる人間が書いたと言われている東方三博士の礼拝の絵の中に、私たち人間に対して大変重要な伝言を残しました。つまり聖母マリアはイナンナのことである、と繰り返します。聖母マリアはイナンナのことである、と。その絵の中に131という数字が隠し込まれていました。131はユダヤのゲマトリア、つまり暗号によればイナンナを意味します。それをこの動画の中で皆さんにお見せします。広志林、浜松シティ、ジャパン。聖母マリアはイナンナでした。その証拠が東方三博士の礼拝の絵の中に残っていました。この絵を注意深くご覧ください。この右下の部分です。ここに文字らしきものが書かれています。1500年後のイエスはこのような形で私たちに多くの伝言を残しています。これもその一つです。この文字らしきものを180度回転します。するとそこに131という数字が浮かび上がってきます。131です。独特な1です。131ですね。で、131をユダヤのゲマトリア、つまり暗号によって解読するとイナンナであることがわかります。131イコールイナンナということになります。つまりここに描かれている聖母マリアはイナンナのことであると、1500年後のイエスは私たち人間にこのようなメッセージを
残してくれました。繰り返します。聖母マリアはイナンナのことでした。またの名をイシター、つまりイナンナイシターということになります。マリアイコールイナンナ、つまりこれがルネサンスの時代に現れた1500年後のイエスから私たち人間に対するメッセージということになります。結論ということになります。縄文ヴィーナスジャパンです。この縄文ヴィーナスのヘルメットの側面にメソポタミアのくさび型文字によって15という数字が書き込まれていました。15はイナンナの神聖数です。そしてダヴィンチなるかが書いたとされる東方三博士の礼拝の絵の中には131という数字が書き込まれていました。131はユダヤのゲマトリアによればイナンナを意味します。こうして縄文ヴィーナスイコールイナンナ、マリアイコールイナンナとつながっていきます。つまり縄文ヴィーナスイコールマリアとつながっていきます。これが結論です。繰り返します。左側の縄文ヴィーナスはイナンナです。と同時に右のマリアもイナンナです。こうしてイナンナ、イナンナとつながり、つまり縄文ヴィーナスイコールマリア、マリアイコール縄文ヴィーナスとつながりました。これが地球における宗教の結論ということになります。Hello, my friends. It is a painting of Saint Jerome, which has been said to be an unfinished masterpiece by Leonardo da Vinci. Wikipedia English writes that the painting depicts Saint Jerome during his retreat to the Syrian desert, where he lived the life of a hermit. The saint kneels in a rocky landscape, gazing toward a crucifix which can be discerned faintly sketched in at the extreme right of the painting. In Jerome's right hand, he holds a rock with which he is traditionally shown beating his chest in penance. At his feet is a lion which became a loyal companion after he extracted a thorn from his paw. The lion, the stone, and a cardinal head are the traditional attributes of the saint. I, Hiroshi Hayashi, just wonder what is written here, all correct or true? My translation is a quite different one from this traditional viewpoint. ダヴィンチが描いたとされる聖ジェロームの絵です。懺悔の石、助けたライオン、それに枢機卿の帽子が描かれているため、聖ジェロームの絵と判断されています。そしてこの絵はその一方で、ダヴィンチの未完の大作と呼ばれています。が、本当にそうでしょうか。広志林、浜松セリー、ジャパン。レオナルド・ダヴィンチなる画家が描いたとされる絵画は絵画ではありません。1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストから私たちのような未来の人間に対するメッセージですというのが私、林浩司の基本的な考え方です。で、今日またセント・ジェロームの絵と東方の三博士の絵について検証を加えたいと思います。で、左がセント・ジェロームです。そして右が東方の三博士と呼ばれている絵です。これらの絵はいわゆるホログラムで投影された風景、様子をですね描いたものということになりますが、
まず私が気になったのはその下のですね、地面の部分です。上と下を比較してみてください。全く同じです。つまりホログラムのキャンバスが同じということになります。その上にホログラム、つまり立体映像が映し出されているということになります。そのことは順にこの動画の中で説明していきますが、この絵は本当に聖ジェロームの絵なんでしょうか、そして下は本当に東方三博士の絵なのでしょうか。この絵の中にもいくつかの隠し絵、騙し絵が仕込んであります。その一例を皆さんにご覧いただきます。まず左のセントジェロームの絵ですけども、後ろに岩が見えます。この岩とセントジェロームの胸に描かれている、岩のような模様がですね、一致します。ですからこの黄色い部分を後ろに貼り付けてみますと、それはコーカサス地方だけでも3000個も残っている穴あきドルメンの形と一致します。注意深くご覧ください。そして穴あきドルメンイコール、つまりは子供を閉じ込めておくための餌としての子供を閉じ込めておくための、岩屋と私はそのように判断しています。で、このセントジェロームの絵の中にも騙し絵、隠し絵が仕込んであります。先ほど切り抜いた部分をよく見てください。目がしっかりと2つ描かれています。口も描かれています。苦痛と恐怖におののいている子供の顔ということになります。つまり穴あきドルメンイコール、つまりは人間の子供を閉じ込めておくための折り節へとつながっていきます。となると右の絵もですね、普通の絵ではないと考えます。この腕の部分に注意してください。イエスと呼ばれている子供の腕に3本の指らしきものが描かれています。この手法はイエスの洗礼の中でも使われています。つまりここに描かれているのはその後ろのマリアの手ということになります。左下にも黄色い手が見えますが、これはダミーです。同じ手法が受胎告知の絵の中にも使われています。ともかくもここではこの白い部分の手に注意してください。つまりこのマリアは魔女であることを示しています。この白い部分ですね。で、同じ手法を受胎告知の中でダヴィンチは使っています。マリアの足元を見てください。フクロウのような置物の下に3本指の魔女の足の指が描かれています。3本指です。つまりこのような形で、騙し絵、隠し絵という形でマリアは魔女であることを示しているということになります。で、同じ手法でこのイエスの腕にもそれが描かれていると私林博士は判断しました。はっきりしませんが、そのように考えるとですね、つまり一連の流れがこれで説明できるということになります。左は苦痛に歪んだ子供ということになりますと、右の子供もそういう子供ということになりますが、よくよく見ますとやはりおかしな点がいくつかあります。頭にも奇妙な点があります。で、一般には未完の大作などと呼ばれていますけども、神が1500年後のイエスがルネサンスの時代に現れて未完の大作など残すはずがないのです。神は未完の大作など残しません。続く動画の中でこれらの絵が、つまりはルネサンスの時代に使われたホログラムであることを説明します。
you see two paintings of hologram in this video. One is titled Adoration of the Magi, and another one is Saint Jerome, painted by Leonardo da Vinci. Believe it or not, this is a message from Jesus after 1500 years in the Renaissance, saying that someday you will know this fact, and then you will know what I was. 2枚の絵画を紹介します。1枚は東方の三博士の礼拝、もう1枚は聖ジェロームです。ダヴィンチの作品と言われています。これらの絵はホログラムの様子を描いたものです。そしてそれが1500年後のイエスから私たちへのメッセージということになります。いつの日か君たちはこの事実を知るところとなるだろう。そしてその時、君たちは私が何であったかを知るだろうと。広志林、浜松セリージャパン。これが聖ジェロームです。で、この絵はどこかおかしい、どこか変なんですね。胸からお腹の部分です。ここにこんな奇妙なものが描かれています。これは何かということなんですね。拡大してみます。丸いものがここにあります。で、その周囲を見るとですね、どこか目のようなものも描かれているようです。これは顔なのでしょうか。が、今までの流れの中でですね、ダヴィンチがこのようなものを描いた例は他にありません。となると他のものということになります。で、私はこの丸い部分に注目してみました。見覚えがあります。で、この丸い部分は何かですけども、アンドレア・デル・ペロッキオとダヴィンチの合作と言われているイエスの洗礼の絵の中に似たものが描かれています。下の部分です。そうです、穴あきドルメンです。餌となった子供たちを閉じ込めておくための、言うなれば檻のようなものです。その穴あきドルメンがこのように描かれていました。となると、どうしてこのセントジェロームの腹の上に穴あきドルメンが描かれているかということになります。で、もう一度東方の三博士の礼拝の絵を見ていただきたいと思うんですけども、この絵はホログラムであることは証明しました。で、ここに日本の奇妙なラインがあります。先ほど皆さんにご覧いただいた通りです。で、これは私はホログラム特有のラインではないかと考えました。左は映画スターウォーズに出てくるホログラムです。で、右が東方の三博士の礼拝の絵の中に描かれているマリアと、そして子供です。大変よく似ている、コンセプトが同じということに皆さんもお気づきになると思います。神は未完の対策など残さないですね。ですから、この絵にはこの絵の謎、秘密、そして1500年後のイエスからのメッセージが隠されているということになります。そして同じコンセプトで描かれたのが右の聖ジェロームの絵ということになります。そこでこの黄色い矢印に注意してください。このラインが一致しています。そして横のラインも一致しています。つまり岩のラインと一致しているということですね。そのラインがセントジェロームの腹、胸のラインと一致していきます。つまりこの胸から腹にかけてのこの部分は、その向こうの岩の様子が透けて見えるということになります。
岩の向こうの向こうにと言いますかね、体の向こうの様子が透けて見えるということになります。セントジェロームの体を通してですね、セントジェロームの向こうにある岩の様子が透けて表に出ているということです。左の絵に注意してください。胸から腹にかけて向こうの絵を透けた状態にしました。これと同じことがセントジェロームの絵の中に残った、あるいは表現されているということになります。まあホログラム特有の、要するに画像の乱れということになるのではないでしょうか。その向こうの岩の様子が透けて、そしてそれがセントジェロームの胸から腹に表現されているということです。すなわちこれがホログラムであるという一つの証拠になりますが、それだけではありません。まあ、このように本来はその向こうの様子が見えるのである、見えるのですが、その前にホログラムを投影したということになります。これで向こうの岩の様子とお腹の様子が一致している理由がわかります。そして色がやや明るいのはホログラムの光が入り込んでいるということになります。もう一度確認してください。そのホログラムの向こうにある景色がホログラムで映された投影された人物の体をですね、抜けてと言いますか、まあ、そして表に出てきているということになるわけです。透けて向こうの人物の向こうの様子が見えるということになります。このラインに注意してください。つまりセントジェロームの絵もホログラムの様子を描いたものだということになります。左の絵がホログラムですから、右の絵もホログラムということになります。が、これだけでは皆さん満足なさらないと思います。周りの様子を見ていただきたいと思います。この矢印のところに注意してください。同じように地下に入り込んだような状態でその人物、つまりマリアとセントジェロームが表現されているということですね。今線で結んでみました。そして足元に注意してください。拡大してみます。全く同じです。何かしら画面の乱れと言いますか、もやもやと言いますか、水面のように表現されています。まあ、これまだ人間が持っていない技術なのかもしれません。ホログラム特有の画像の揺らぎと判断できます。ともかくも左右の様子が全く同じであるということに注意してください。足の表現の仕方も同じです。つまり未完の対策ではなくて、これ自体が完成された作品であるということになります。つまりこのような形で1500年後のイエスはルネサンスの時代に現れて、未来の私たちのような人間にメッセージを残したということになります。いつの日か君たちはこの技術を手にするだろう。そしてその時、君たち人間は私が何であったかを知るだろうとです。
A Stupid Reservation by the Uffizi Gallery, Florence. A Hologram by Leonardo. As to the restoration, Florence News website writes as follows. The unfinished Leonardo's Adoration of the Magi has emerged from a six-year restoration cleaner and brighter. It was unveiled at the Florence Uffizi Gallery by the museum director Eric Schmidt on Monday, March 27th, 2017. The restoration was carried out by a team at the Ufficio del Pietro Dure, a research and conservation institute of the Italian Culture Ministry, directed by Marco Ciatti. Thus, the message of Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance through Leonardo da Vinci, a puppet artist, has been deleted under the name of Restoration by a stupid group of so-called researchers. It also writes as follows. The unfinished Leonardo da Vinci masterpiece, Adoration of the Magi, has emerged from a six-year restoration, cleaner and brighter. No. God never leave things unfinished. Never. 2017年3月27日、ダ・ヴィンチの書いた東方三博士の礼拝が6年をかけた修復作業の結果、修復されてしまいました。修復したのはマルコ・チアッティが指揮するイタリアの文化省の研究と保存研究所です。こうしてまたダ・ヴィンチの書いた絵に仕込まれた1500年後のイエスから私たちへの伝言が修復の名のもと消されてしまいました。愚かな、愚かな、どこまでも愚かな修復です。記事にはこうあります。ダ・ヴィンチの未完の大作、東方三博士の礼拝が6年をかけた修復作業の結果、よりクリアに明るくなりましたと。No! 神が未完の大作など残しません。繰り返します。神が未完の大作など残しません。広志林、浜松シティ、ジャパン。まず皆さんにレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる東方三博士の礼拝という絵をご覧いただきます。これがその絵なんですけども、ではこれらの人々はどこにいるかということですね。で、今白枠で囲った部分にそのヒントがありました。皆さんをその場所へ案内しますが、私林博士が発見する前にすでにそのことを論文にして発表していた人がいました。それはイタリア・ローマのチルコ・マッシモという高台です。ローマのコロッセオの隣とお考えください。そこにこのチルコ・マッシモがあります。で、この部分ですね、この部分に注意してください。チルコ・マッシモです。このチルコ・マッシモ、つまり廃墟、もっと言えばローマ時代の廃墟ということになりますが、そのチルコ・マッシモの様子とダ・ヴィンチなる画家が描いたという東方三博士の礼拝の中に描かれている廃墟の様子が大変よく似ているということです。が、ここで矛盾が生じてきます。マリアと赤子イエスの描かれたその背景は
ローマ時代の廃墟ということになるからです。エルサレム周辺にはこのような建物はありません。なおかつローマ時代はイエスが生まれた時にはまだ廃墟になっているはずもないのです。となるとこの絵はいつどのようにして描かれたというのでしょうか。もう一度この絵を見てください。この白枠で囲んだ部分はイタリア・ローマのチルコ・マッシモということになります。下がその写真ですけども、似ている写真を集めてみました。確かにチルコ・マッシモです。となるとレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家、つまり1500年後のイエスは東方三博士の礼拝の絵の背景にこのようなローマ時代の廃墟を描いたというのでしょうか。高台にあってその上には木が生えている点にも注意してください。矛盾がありません。これがその論文です。東方三博士の礼拝の背景に描かれているのはローマのチルコ・マッシモだというのです。となるとこの絵をどのように理解したらよいのでしょうか。その絵の中にはマリアと子供、つまりイエスが描かれています。そしてその背景にはローマ時代の廃墟の様子が描かれています。結論を先に言います。これはホログラムによってマリアとイエスが現れた様子を描いたものです。もちろん1500年後のルネッサンスの時代にです。そのことは続く動画の中で証明しますが、このような形でここに描かれているのがホログラムであるという証拠の、あるいは傍証の一つとなりました。そして修復前にあった2本のラインが修復後には消えています。これこそまさに愚かな愚かな修復作業ということになります。つまり2本のラインがホログラムであった証拠ということになります。そのラインが消されています。続く動画を先に見てください。結論はその動画の後にもう一度話します。 Bye for now。Imagination is more important than knowledge, for knowledge is limited to all we now know and understand, while imagination embraces the entire world and all there ever will be to know and understand, as Albert Einstein wrote, and here it is my pleasure to show youMy imagination. That is to say that you see here in this video, most likely a phonograph in the Renaissance era. In the painting of Madonna and her Holy Son painted by Leonardo da Vinci, Madonna painted by him has only an outline with white blank only. Why?Because I just imagine it is a kind of a phonograph, now we call so. Here is my reason why I think so, and my answer, which is, at this moment, just my imagination. あくまでも今の段階ではイマジネーションですが、皆さんにルネサンス時代のホログラフを紹介します。ダ・ヴィンチが描いたとされるイエス誕生の絵ですが、その絵の中ではマリアは白抜きの像として描かれています。なぜ白抜きなのか。私はこれをルネサンス時代のホログラフではないかと思っています。ただそう思っているだけです。が、そう思うには思うだけの理由があります。その理由をこの動画の中で皆さんに説明します。広し林、浜松シティ、ジャパン。
According to the website of Takao Trick Art Museum in Tokyo, it writes about trick art as follows. The history of trick art is old and dates back to about 2,000 years ago. It had become an established art form by the time of the Renaissance era. The theme of the concept at the Takao Trick Art Museum is essentially the same as the illusionism of that era, namely creating the optical illusion that depicted objects really exist instead of being just two-dimensional paintings. Here is another example of a trick art painted by Leonardo da Vinci, a puppet artist of Jesus Christ after 1500 years. Jesus Christ after 1500 years hid his own agenda behind this masterpiece. 見方によっては全く別のものに見える。それがトリックアートです。例えばこの絵を見てください。見方によってはアヒルにも見えます。が、見方によってはウサギにも見えます。これがトリックアートです。そしてこの絵は1500年後のイエスが描いた絵ということになりますが、この絵の黒い部分を見てください。見方によっては岩のようにも見えます。しかし、見方によっては穴のようにも見えます。これがトリックアートですね。で、1500年後のイエスは、このトリックアートを使って、自らのアジェンダを人間に伝えようとしました。広し林、浜松シティ、ジャパン。ここに大変奇妙な一枚の絵があります。一応、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる絵です。イエス誕生の時の絵ですね。三人の賢者がやってきて、イエスの誕生を祝福しています。が、よく見ると、奇妙な点がいくつか浮かび上がってきます。このマリアの周りにですね、横線が入ってますね。これは何の線なんでしょうか。まあ、汚れとも見えなくはないんですけども、こうして明度を上げたり下げたりしてみますと、渦のようなものが描かれ、その下には草のようなものも描かれています。そして足元には一人の老人が、まあ、います。この老人に注意してみてください。どうも様子がおかしいですね。何かしらこの老人は傷ついているように見えます。そうなんですね。私はこれを血と判断しました。ブラッドと判断しました。そしてこの老人の顔からも血が流れているのがわかります。肩のところにもその血が表現されています。汚れではないようですね。そして色も、まあ、全体に暗いんですけども赤い色をしています。この手もですね、何かしら輪郭がはっきりしませんね。私はこれを血と判断しました。ブラッドと判断しました。聖安と聖母子の絵の手法です。つまりこのような形で、レオナルドなる画家はですね、まあ、血を描いたということになります。が、なぜこんなところに血を描いたかということになりますね。謎が謎を呼びます。検証を続けてみます。で、この絵の主題は、やはり、聖母、マリアということになります。で、このマリアの周辺を検証してみます。で、このマリアなんですけども、何かしらこう、未完成のままという感じがしないでもありません。周囲の人物と比べても、まあ、白が多いってことですね。しかしこれは未完成ではありませんね。このイエスの頭もおかしいですね。それから皮膚ですけども、例によって例のごとく、皮膚がめくれている様が表現されています。まあ人間ではなかったということを、このような形で1500年後のイエスが、まあ表現したということになります。が、それは今日のテーマではありません。まあ、このマリアの周辺にも大変奇妙な部分がいくつかあるということです。最初に気がついたのは、2本の縦線です。
わかりますかね。今、印をつけてみますが、この黄色い矢印で示したところの縦の線に注意してください。ここで絵の雰囲気、風合いが変わってますね。そして同じように右にもそれが表現されています。で、今黄色い線をつけてみました。で、この外側と線の内側とでは色の風合いが違います。まあ、外側の方は剥げたようにも見えますが、しかしよく見るときちんと線が描かれているのがわかります。決して汚れでできた線ではないということですね。つまり、意図的にこのように、まあ、描かれたということになります。なぜこんなところに、レオナルドなる画家はですね、2本の線を描いて、そして外側の風合いを変えたかということになります。謎がまた続きます。皆さん自身でしっかりと見てください。縦に2本線が走っているのがわかります。一体、これらの人々は、どこにいるというのでしょうか。で、ここからがトリックアートということになります。この絵のですね、右側、中央を見てください。ここですね。で、一見すると岩を背景に人々が、まあ、描かれているというように見えますが、これは岩ではなくて、穴なんですね。上が地上で、下が、まあ、穴の中ということになります。アンダーグラウンドということになります。これが隠し絵なんですね。で、その穴の上にはですね、まあ、さざ波が表現されているということになります。注目深くご覧ください。ちょっと見にくいかもしれませんけども、これは岩窟の西部の手法と同じ手法です。いわゆる、さざ波が書いてあるわけです。いわゆる、まあ、キャンパスのまあ、よれではないということですね。あ、それ、もしよれであるならば全体にそれがあるはずです。この黒い部分の下の部分に、そのさざ波らしきものが書かれているということになります。つまり、上半分が地上の世界、そして下半分が地下の世界ということになります。by 林博士説です。つまり、これがトリックアートなんですね。一見すると、まあ、この人たちはすべて地上にいるように見えますが、実はそうではなくて、この白い線から下は地下の世界ということになります。で、トリックアートの話に戻りますが、一見すると、これはアヒルのようにも見えます。くちばしがありますね。しかし、見方を変えると、ウサギのようにも見えます。で、同じように、レオナルドなる画家が描いた絵もですね、一見すると、岩を背に一人の女性がもたれかかっているように見えますが、同時にこの女性は穴の中にいるようにも見えます。で、レオナルドなる画家がですね、描きたかったのはむしろ下であった、つまり穴であったということになります。なぜこの絵を描いたかですね。で、もう一度この絵に戻ってみます。この部分ですね。で、穴の中にいる。そして黄色い線から上が地上の世界。そして白い線で地上部分と地下部分が分かれる。ですから上の絵と下の絵はですね、全く感じが違いますね。つまりこのような形でレオナルドなる画家、つまり1500年後のイエスは、まあ、これらの人々が地下に住んでいた。あるいは地下に住む人々であったことを示しています。いかがでしょうか。これが私はトリックアート。だと思います。だから上の絵と下の絵は全く感じが違います。大変こうアンバランスと言いますかね、釣り合わないと言いますか、連続性のない絵ということになりますが、しかし地上、地下に分けて考えますと、その謎も解けるということです。しかし、そこは大変恐ろしい世界でした。まあ、この人を見るまでもありませんが、私はこれは地と判断しました。聖アンと聖母子の絵の中に表現されている地と同じです。つまり隠し絵ということになるわけですね。汚れではないですね。そして明度を上げていますと赤い地の色が浮かび上がってきます。そしてこの人の顔も、まあ、地で、まあ汚れていると言いますか、血を流しています。ですから、まあこのような形でですね、1500年後のイエスは、マドンナ
いわゆる聖家族ですね。と、それからまあこの絵の中には三人の賢者が描かれてますけれども、これらの人たちは、まあ、そういった種類の人たちであるということを示しているということになります。それがまた、1500年後のイエスのアジェンダということになります。で、最後にもう一つ。あの縦線、二本は何かということですね。私は、それは、地上から、まあ、注いでくる光の柱だと、まあ一応判断しています。地上から注いできた光がですね、地下の世界でこのような柱を作っているとです。いかがでしょうか。で、私のイマジネーションです。あくまでも私のイマジネーションです。これはレオナルド・なる画家が描いたとされるイエス誕生の絵ですけども、どこかおかしいですね。中央のマリアだけが輪郭線だけで描かれています。つまり、白抜きであるということです。で、これは映画、スター・ウォーズの中に出てくるフォノグラフです。光を集めてこのような像を作り上げます。フォノグラフですね。で、そのフォノグラフではないかと私は考えています。そう考えると、また辻褄が合うわけですね。まあ、このように光を集めて、巨像を作るというわけです。その巨像が、レオナルド・ナル画家が描いたとされるイエスの誕生の絵の中に表現されているということになります。今の私には、そうであるという力が、フォースが大変強いです。そうでないという力が、つまりフォースが大変弱いです。まあ、あとは皆さんの判断ということになりますが、ひょっとしたらひょっとして、ということになります。つまり、イエスの誕生の中に描かれたマリアは、フォノグラフで表現されたマリアである、ということになる、かもしれない、という話です。いかがでしょうか。1500年後のイエスの表現した、フォノグラフによるマリアということになります。Bye for now.結論ということになります。冒頭でお見せした部分をもう一度ご覧ください。これが東方三博士の礼拝。英語の方でははっきりとマギとなっています。それはともかくもこれがその絵です。そしてこの絵、これは修復前の方ですけども、縦線が2本走っているのがわかります。そしてその背景にはローマの廃墟のチルコマッシモが描かれています。矛盾しています。ダヴィンチなる画家がですね、マリアとその赤子イエスを描きながら、その背景にローマ時代のローマの廃墟を描いたということになります。これがそのチルコ・マッシモの様子です。そしてまあ先の学者の先生が言っておられるように、東方三博士の礼拝の背景に描かれているのはこのチルコ・マッシモだというのです。どう考えたらよいかということですね。それに対してもっともらしく説明はなされています。その学者の意見によればですね、イエスが生まれた時にやがてローマは滅ぶだろうということで、わざわざ廃墟のローマを、まあ、描いたというわけですが、そんなことはするでしょうか。つまりそれこそが学者一流のこじつけということになるのではないでしょうか。まあ、それはともかくも、今比較していただいていますけども、全く同じ場所というのは私が調べた範囲では見つかりませんでした。がしかし大変よく似ているということですね。そして見方によってはですね、上の絵を見てください。屋根の上に木が生えているように見えます。そうなんです。チルコマッシモも全体として上が高台になっています。そしてその上には木が生えています。これが修復前の、東方三博士の礼拝ですけども、線が走っているのがわかります。この線は何かということですけども、このマリアを取り囲む人たちの顔、表情を見てください。喜んでいるようでも感激しているようでもありません。皆驚いた顔をしています。そうです。
ホログラムを見せつけられた人々が皆驚いているのです。またそう解釈すると、この絵の様子もよくわかります。つまりこのような形で1500年後のイエス・キリストはレオナルド・ダ・ヴィンチなる、操り人形芸術家を通してこの絵を私たちに残したということになります。がこの絵もまた修復されています。左が修復前の絵です。そして右が修復後の絵です。明るく見やすくなったとはいえ肝心のラインが消されています。そしてあろうことか未完の unfinished 未完のマスターピース対策として修復されています。神が未完の対策など残すはずはないのです。つまりこの絵はマリアと赤子イエスを見せるホログラムということになります。1500年後のルネッサンスの時代にイエス・キリストが民に見せたホログラムということになります。では冒頭でお見せしました聖ジェロームの絵に戻ります。これが聖ジェロームです。でこの絵はどこかおかしい、どこか変なんですね。胸からお腹の部分です。ここにこんな奇妙なものが描かれています。これは何かということなんですね。拡大してみます。丸いものがここにあります。でその周囲を見るとですね、どこか目のようなものも描かれているようです。これは顔なのでしょうか。が今までの流れの中でですね、ダ・ヴィンチがこのようなものを描いた例は他にありません。となると他のものということになります。で私はこの丸い部分に注目してみました。見覚えがあります。でこの丸い部分は何かですけども、アンドレア・デル・ペロッキオとダ・ヴィンチの合作と言われているイエスの洗礼の絵の中に似たものが描かれています。
下の部分です。そうです、穴開きドルメンです。餌となった子供たちを閉じ込めておくための、言うなれば檻のようなものです。その穴開きドルメンがこのように描かれていました。となると、どうしてこのセントジェロームの腹の上に穴開きドルメンが描かれているかということになります。で、もう一度東方の三博士の礼拝の絵を見ていただきたいと思うんですけども、この絵はホログラムであることは証明しました。で、ここに2本の奇妙なラインがあります。先ほど皆さんにご覧いただいた通りです。で、これは私はホログラム特有のラインではないかと考えました。左は映画スターウォーズに出てくるホログラムです。で、右が東方の三博士の礼拝の絵の中に描かれているマリアと、そして子供です。大変よく似ている、コンセプトが同じということに皆さんもお気づきになると思います。神は未完の対策など残さないですね。ですから、この絵にはこの絵の謎、秘密、そして1500年後のイエスからのメッセージが隠されているということになります。そして同じコンセプトで描かれたのが右の聖ジェロームの絵ということになります。そこでこの黄色い矢印に注意してください。このラインが一致しています。そして横のラインも一致しています。つまり岩のラインと一致しているということですね。そのラインがセントジェロームの腹、胸のラインと一致していきます。つまりこの胸から腹にかけてのこの部分は、その向こうの岩の様子が透けて見えるということになります。岩の向こうの、向こうに言ってますかね、体の向こうの様子が透けて見えるということになります。セントジェロームの体を通してですね、セントジェロームの向こうにある岩の様子が透けて表に出ているということです。左の絵に注意してください。胸から腹にかけて向こうの絵を透けた状態にしました。これと同じことがセントジェロームの絵の中に残った、あるいは表現されているということになります。まあ、ホログラム特有の、要するに画像の乱れということになるのではないでしょうか。その向こうの岩の様子が透けて、そしてそれがセントジェロームの胸から腹に表現されているということです。すなわちこれがホログラムであるという一つの証拠になりますが、それだけではありません。まあ、このように本来はその向こうの様子が見えるのである、見えるのですが、その前にホログラムを投影したということになります。これで向こうの岩の様子とお腹の様子が一致している理由がわかります。そして色がやや明るいのはホログラムの光が入り込んでいるということになります。もう一度確認してください。そのホログラムの向こうにある景色が、ホログラムで映された、投影された人物の体をですね、抜けてと言いますか、まあ、そして表に出てきているということになるわけです。透けて向こうの、人物の向こうの様子が見えるということになります。このラインに注意してください。つまり、セントジェロームの絵も、ホログラムの様子を描いたものだということになります。左の絵がホログラムですから、右の絵もホログラムということになります。が、これだけでは皆さん満足なさらないと思います。周りの様子を見ていただきたいと思います。この矢印のところに注意してください。同じように
地下に入り込んだような状態で、その人物、つまりマリアとセントジェロームが表現されているということですね。今線で結んでみました。そして足元に注意してください。拡大してみます。全く同じです。何かしら画面の乱れと言いますか、もやもやと言いますか、水面のように表現されています。まあ、これまだ人間が持っていない技術なのかもしれません。ホログラム特有の画像の揺らぎと判断できます。ともかくも左右の様子が全く同じであるということに注意してください。足の表現の仕方も同じです。つまり未完の大作ではなくて、これ自体が完成された作品であるということになります。つまりこのような形で1500年後のイエスはルネサンスの時代に現れて、未来の私たちのような人間にメッセージを残したということになります。いつの日か君たちはこの技術を手にするだろう。そしてその時、君たち人間は私が何であったかを知るだろうとです。セントジェロームの胸に注意してください。この赤い枠で囲った部分ですけども、一見するとドルメンのようですが、よく見るとここにやはり子供の顔が描かれているように思います。その顔は苦痛に歪み、怒りに満ち溢れ、そして口も歪んでいます。鼻は潰れ、目は恨みに満ち溢れています。この顔はダヴィンチがあちこちに描いています。左はこれはシノレリの絵です。まさしく虐待を受けた子供の顔ということになります。つまりこのような形でレオナルド・ダ・ヴィンチは子供を食用とする当時の神々に対して、他の神々に対して激しい怒りを表現したものと私林浩司は判断しています。それがこの顔として表現されているのではないかということです。アナーキ・ドルメンはまさしくその子供といいますか、食用の子供たちを閉じ込めておく、つまりは檻であったということになります。トルコのアソスで見つかっている石棺からは人肉を溶かす化学物質も検出されています。つまり食用の石棺であったというわけですけども、その前の段階としてこのような檻にですね、子供を閉じ込めておいたということです。まあ、そのようにも見えるかなという、ある意味でスレスレの部分ですけども、やはり一連の流れをですね、もう一度見直してみるとですね、ここに苦痛に歪んだ子供の顔が描かれていたとしてもおかしくはないということになるのではないでしょうか。つまりドルメンはですね、子供を閉じ込めておく、食用の子供を閉じ込めておく檻であったということになります。で、結論と言いますか、後書きになりますが、左東方三博士の礼拝ですね、この絵とセントジェロームの絵の類似性から、一般に言われているようなダヴィンチの未完の大作ではないということになるのではないでしょうか。どんな美術書にもですね、未完の大作と説明されています。つまり完成されていない大作というわけです。しかし神は、1500年後のイエスは未完の大作など残すはずがないのです。今ご覧いただいているのは
映画スターウォーズの中のホログラムですけども、人間もこうした技術を、まあ、持つことができるようになったわけですけども、同時にこうした技術をですね、逆に考えて、そうした技術を神々が持っていたとしてもおかしくはないということになります。で、この黄色いラインから私はそれを発見したわけであります。ちょうど長方形の形でこの部分だけが、まあ、要するに様子が違うというところなんですね。つまりホログラムによる画面の揺らぎ、あるいはバグのようなものであったかもしれません。そしてこのちょうど赤い枠で囲った部分がですね、後ろの岩と一致する。そしてこれを当てはめてみると、後ろの岩はですね、まさしく穴あきドルメンということになるわけです。まあ、やや位置がずれていますけども、繰り返しになりますが、左の方で私がそれを再現してみました。このような人物を置いて、まあ、ホログラムを映したとします。その時背景の一部がですね、表の方に映り込んでしまったというわけです。まあ、こうしてこのホログラム説がですね、補強されたということになります。東方三博士の礼拝の絵がホログラムである、その証拠にというわけではありませんけれども、東方三博士の礼拝のマリアの周辺の人たちは、赤子イエスが生まれたことを喜んでいるというよりは、皆驚きおののいています。なんだこれは、なんだというような表情で、皆そのイエスとそのマリアの様子を見ています。つまりマリアとイエス、イエスの誕生を祝っている絵ではなくて、そこに現れたホログラムに驚いている絵ということになります。繰り返しになりますが、その上に描かれているのはローマ時代の廃墟です。マリアがイエスを設けたとしてもですね、その時代にまだローマのあの帝国が廃墟になっているはずがないのです。つまりここに描かれているのはホログラムであるということになります。ただ画像の揺らぎということにもなりますが、ちょうどセントジェロームの胸のあたりにある丸い穴がですね、やや左下にずれて上のですね、穴開きドルメンから映り込んでいるというふうにも考えられます。まあ、その穴をですね、ちょうど逆に斜め右上の方にずらしてみると、それはまさしく穴開きドルメン、人間の子供、食用の子供を閉じ込めておく穴開きドルメンということになるわけです。まあ、このような形で1500年後のイエスは、当時の世相といいますか、当時の風習、神々の他の神々の風習というものに対して激しい憤りを覚えていたというふうに私は解釈しています。そしてその憤りをですね、このような形で聖ジェロームの絵の中に表現したというふうに私は考えています。まあ、結論として言えることはですね、つまりは今から500年前、ルネッサンスの時代にすでにこのようなホログラム、立体的な映像を人々の前に映すというホログラムがあったということになります。つまりこの絵そのものがですね、1500年後のイエスから未来の私たちのようなですね、人間に対するメッセージということになります。いつか君たちはこの事実に気がつくだろう、つまりこれがホログラムによって作られた映像であるということに気がつく時が来るだろうと。その時君たち人間は私が何であったかを知るだろうということです。そして同時に君たち人間が何であって、そして君たち人間がどこから来て、そして君たち人間が私たち神々の息子であり娘であるということを知ることになるだろうとです。それが1500年後のイエスから
私たちへのメッセージということになります。 Bye for now.
いつの日か君たち人間はこの事実を発見する時がやってくるだろう。この事実を知る時がやってくるだろう。いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たちの子孫のそのまた子孫、さらにその子孫のそのまた子孫、その子孫がこの地球から離れ宇宙へ飛び出す時がやってくるだろう。その時君たち人間はこの事実を知るところとなるだろう。その時君たち人間はこの絵の中に51という数字を知るだろう。51、つまりユダヤの暗号では火星を意味することを知るだろう。その時のためにこの絵の中に私は51という数字を書いておく。その時のためにこの絵の中に私は火星の風景を描いておく。遠い遠い太古の昔、火星にも大気があり水もあった。豊かな川が流れ湖もあった。白い雲の下には海もあった。緑の森にはうっそうと木が茂り、無数の動物たちが日々の命を営んでいた。それをこの絵の中に記録として残しておく。それをこの絵の中に君たちは知るところとなるだろう。つまりその時君たち人間がこの風景が火星の風景であることを知った時のこと、この風景が太古の昔の火星の風景であることを知った時のこと、君たち人間は私が何であったかを知るだろう。私が誰でどこから来たかを知るだろう。と同時に君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間は自分が誰でどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たち人間は私の息子であり娘なんだよ。それをいつか君たち人間は知るところとなるだろう。同時に君たち人間は神々の息子であり娘なんだよ。それを知るところとなるだろう。この絵、つまり君たちがモナリザと呼ぶところの絵、つまり火星、マーズと永遠の神アイオン、二つの言葉を合わせ持った名前、モナリザの絵の中に。君たち人間よ、君たち人間がこの事実を発見した時のこと、君たち人間よ、君たち人間がこの事実を知った時のこと、いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たち人間はいつも一人ではなかったことを知るだろう。いつも私が君たち人間のそばにいたことを知るだろう。君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。火星の永遠の神アイオンの名のもとに、君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。